ートで浮いてるんですね。それが経済アパートで安く買う方法。ある不動産屋さんからファックス来たんですね。そのファックスのタイトルがですね、明日崩れるかもしれないアパートということでして、それ買わな、何買うんやろうと思って、畳がわーって沈むんです。50センチでブワーって沈むんです。なんでこりゃみたいな感じで。結果、これ503万円で17入札。多分法人の人がいっぱい入れてるんでしょうね。知ってる人は知ってるんですよ。来たかということで。動いてます。多分10万、20万円の差でこう入れてるはずです。非常に安く買えます。利回り 30% ですよって言っても信用してもらえる。もう皆さん分かりますよね。安く買えるんですよ、平成地区でも。